えこれもこれ燃やすのこれも。うん。右ピンちゃんもこれ頑張るから。あ、ちょっと僕は頑張れない。不思議る。落ちそうだね。結構このさ横から火が出てるよね。うん。君頑張ってみるかい。天然の茶。それソーセージだよ。あ、そう。助けてあげよう。上の日差しが暑いのかな。うん。今日は日差しがあるね。
寝てるよこの人。何これ顔汚してんの。子供飲んじゃうでしょ水は。飲むとはじゃん。はい。ちょっと火入れなきゃ。15分。おとなしくしてるね、りくちゃん。ほんとね。ね。
うん燃えてますね。こんな感じ。なんだ。なんで女あやしてんだろうね。バーベキューだから。5分の朝20分の尺で編集して。うた煙があっちに変わったから。